それは自然治癒しないんですよ。それがすげえな、その話。ワッキーさんの膝に未来はないです。なくなりました。何十年も前に原因があったんだっていうのが目から鱗っていうか、先生がもしサッカー選手にいろいろついてくれたら、日本はワールドカップ優勝するかもしれないですね。めっちゃ嬉しい。いやマジで男性ホルモン受診中。いやすごい可動域が。ワッキーさんの言ってたことは仕込みじゃなくて本当だったんだと。仕込みとか言わない。本日のゲストはワッキーさんです。よろしくお願いします。ワッキーさんどうも。ありがとうございます。いきなりギャグをやっちゃいますね。すいません。さすがでございますね。とんでもないです。つかみ OK ということで、今日はワッキーさんのお悩みを改善していこうと思うんですけれども、体のお悩みをお聞かせいただいてもよろしいでしょうか。35年ぐらい前の話なんですけども、一生懸命サッカーやってた時期がありまして、辞めちゃった原因がですね、大学1年になる時ぐらいなんですけども、両膝が痛くて、どうしようもなんなくて、サッカー11年やってたんですけども、そのうちの10年間ぐらいずっと膝が痛かった。11年中10年 ?10 年。やばいですね。痛かったんですよ。小学校の時から痛かったんですけども、それでもう無理だってなって辞めちゃったんですね。で、まあそれの後遺症っていうか、今でも足を曲げてると痛くはなんないんですけど、なんか詰まってくる感覚があるんですよ。だから映画見る時とかも一番端で足を伸ばせるところに座るとか、新幹線移動とか多いんですけども、絶対寝る時足を伸ばして寝るんですね。そんなような感じで膝が今でも調子悪いかなっていう感じ。そもそも論なんですけど、診断名というか、どういう見解だったんでしょうか。小学校の時はオスグッドですね。オスグッドって言われて、大人になってからはジャンパー膝っていうふうに言われましたね。で、あともう一個、最近なんですけども、ちょっとしたことでピキって腰が鳴って危ない、ぎっくり腰の超ミニマムみたいなやつになるのがたまにあるんですよ。つい最近ですか？1週間ぐらい前。あ、1週間ぐらい前。ということは今日のために腰も仕上げてきていただいたと。いや、これ仕上げるって。あ、そうそうそう。膝だけだと尺が取れねえじゃんと。俺はプロだから腰も痛めてから行くかってこと。いやいや、偶然痛くなった。偶然。逆の意味でも仕上げるんですね。仕上がったワッキーさんということで、ぎっくり腰になりそう。ちょっと怖いんですよ。今まで経験はあります？ないです、ないです。ぎっくり腰ってなんか本当に、ここでなるのみたいなところでなるじゃないですか。ちっちゃいゴミを拾おうとしたらなんか、あーってなっちゃう。そんな感じでミニマムが来るんですよ。ミニマムが。ミニマムが。なるほど。今日はその膝、何十年ものですよね。そうですね。もうウイスキーだったら超高級品ですよね。そうですね。いい例えですね。その何十年ものを今日でおさらばしましょう。先ほどのワッキーさんの説明で何が原因かも全部出てたんです、実は。そうなんですか？はい。めちゃくちゃいいフレーズばっか言ってて、こういうことねってもう分かってます。だってまだ触ってないですよ、体。もう分かってます。ワッキーさんが出演されてるいろんな YouTube チャンネル、あとはインスタグラムとか、ここやられてるなって3玉ついてたんです。おそらくその腰も膝がやられてる限りどんどん悪化します、これから。腰も膝の原因。そうなんです。皆さん本当にまだ触ってないですからね。先生、僕の体を。ここまで切り取ったらただのうさんくさい変な先生で終わっちゃうと思うんです。そんなことはないです。科学的に説明して科学の力を用いて整えるっていうのを信条としてるんで、それでびっくりしていただければなと。今までに受けたことのない初めての経験を今日して帰っていただこうかと。うわー、マジっすか。本当にハードルを上げるんですね。もう自分で上げていくタイプなんで。ド M ですね。ド M です。あとはご自身で気づいてないだけで調子の悪そうなところあるんですよ、実は。左の肩とか首周りとかも多分調子悪そうで気になってます。ご自身ではまだ意識ないですよね。意識ないんです。これなんでかっていうと、2点弁別域って聞いたことあります？ないです。人間って2箇所までしか感じれないんですよ。痛みが移動するとかって経験ありません？足首痛めたりしたら、膝もちょっと痛くなったりとか、股関節が痛くなったりとかっていう経験はあります。広がってきますよね。今日は足首痛くねえけどなんか腰痛いな、腰治ったと思ったら今度首が痛いなっていうようなありませんか？ありますあります。あれはですね、全部同時に本当は痛めてるんです。そうなんだ。そうです。治ってるんじゃなくて、その時に調子悪いランキングの1位と2位しか感じられないシステムなんです。なるほど。だからそのランキングの変動が起きると痛みが移動して感じるんです。ランキング1位2位はワッキーさんは膝と腰でも終わっちゃってるんで、他が調子悪くても感じることができてない。めちゃめちゃわかりやすい。ご自身で意識できてないとこまでも我々はケアすることで、膝と腰治ったよかったよかった、でもなんか次ここ痛えなっていうので苦しんでほしくないので、それを今日検証して全部やっつけようと思います。うわ、すごい。先生おしゃべりも上手ですね。どうなんですか？そこも感心しちゃった。これもお仕事みたいなもん。なるほど。というわけでワッキーさんは今日は美味しく調理させていただきます。よろしくお願いします。お願いします。はい。
早速ですね、施術の方に移っていきたいと思うんですけども、はい、相当やばいですね。足。ちょっとね、はい、一瞬だけちょっと触って、なるほどって言ってたんですよ。先生が。ちょっと、なるほど。よく聞いてますね。そもそも膝が痛む前に、右足首って何か心当たりありませんか？膝痛くなったの、小4とかなんで。子供の時にもう右足首、記憶にないだけで捻挫してますよね、これ。バッキーさんの顔の視点から見た時に、右足が左に寄ってっちゃってるんですよね。こう言ってますよね。本当だ。はい。これって捻挫癖、つまり骨の位置がずれてる状況なんです。半分脱臼している。脱臼。捻挫したのが40年以上前の話、はい、それを掘り当てたみたいな感じってことですよね。そうですね。4歳ぐらいで捻挫したのも何十年も経って、あちこち調子悪くなる人も山ほどいらっしゃいますよ。捻挫って一瞬脱臼してるのを捻挫って言うんですね。靭帯っていう名前のベルトみたいなゴムみたいなのがあって、その引っ張る力でパチンって元の位置に戻ったのが捻挫。戻りきらなくて外れちゃったのを脱臼って言うんですよ。なるほど。はい。なので捻挫って結構実は重症で、パチンって戻った時に元の綺麗な位置に戻ってればいいんですけど、戻った時に変な角度とか変な形ではまっちゃうと、それは自然治癒しないんですよ。脱臼したまんま人生を送ることになっちゃうんです。何十年でも。何十年でも。はい。関節の位置がおかしいっていうのは分かる専門家が直して元の位置にはめ直してあげないと、何やってもそのまま放置されてしまうってことなんです。で、ワッキーさん右足首はそのままなってます。小学生の時からちょっとずれてるんですか？おそらくその時からですね。それがすげえな、その話。膝にかかるストレスを全部受け止めるのが足首なんで、逆に言うとその機能を持ってる足首やられちゃうと、膝はノーガードになっちゃうんで、人よりも痛めやすく回復しないっていう状況が生まれるんですね。ですからまずはこの足首から見ていかないといけないんですけど、バッキーさんの動きすごい身体能力じゃないですか。つま先を使うのがすごくうまいんですよ。これ心当たりありますか？足が速くなりたくて、大人になってからなんですけど、はい、35ぐらいからかかとはあんまつけない歩き方を一時ずっとしてた時ありましたね。それはどなたか先生に指導されて？僕のオリジナルだと思うんですけど。すごいな、はい、実際にフォアフットランニングって言って、はい、つま先側だけで走るってやり方はあるんですね。ケニア人がなんで速いかって、フォアフットランニングまさにワッキーさんの走りをするからなんですね。長距離なのにかかとあんまつかない。そうなんですよ。考えらんない。なんでそれができるかっていうと、ものすごく足首の可動域があるんですよ。つま先側の関節だけで、本来我々がかかとをちゃんとついて、足の裏ちゃんとついて、蹴り上げてたりですか、あのプロセスをつま先だけでやるぐらいの柔軟性と可動域があるんです。腰と股関節の可動域がものすごい。日本人とケニア人を比べて研究結果なんですけど、筋力は日本人の方があるそうなんですよ。だから筋力つけても勝てないんです。ケニア人には。今お話したとこっていうのは全部関節なんですね。つまり関節の力を使ってるから彼らは速いんです。筋力というよりもうまいこと関節を使ってるってこと。筋力だけ使ってると筋疲労が必ず起きるじゃないですか。彼らは関節を使ってるんで筋疲労も乳酸たまらないで維持することはできるんですね。ただ構造は一定なんですけども、可動域の差ってのはやっぱ人種とか民族で違うんですよ。日本人がケニア人の走り方すると膝がやられるんです。ああ、なるほど。ケニアの人にはなれませんでしたという。そうですね。はい、膝に負担をかけないためには、ちゃんとかかともついて、体と膝安定させないといけませんよっていうことなんですね。じゃあ安定させないといけないこの足首どうなってるかというと外れてるんですよ。これ直さない限り、ワッキーさんの膝に未来はないです。怖い言葉ですよ。僕の膝に未来はないって。そうでしょ。そうなんです。今日で明るい未来を、バラ色の未来をプレゼントしますので、ぜひお願いします。はい。足首から見ていきたいんですけども、どこが外れてるかっていうと、ここが脱臼してるんです。脱臼。違和感、痛みありませんか？痛みちょっとあります。ありますよね。はい、正常であろうこちら、痛くも痒くもないんです。普通は。痛くない。はい、これが正常なんですね。ところがゴリゴリしてます、ね。痛い。はい。これが脱臼なんです。関節ってずれてるところに刺激がいくとすごく痛覚に訴えるんですよ。これを利用したのが関節技です。だからこれ関節技決めれてる状態になってる。だから痛いし不快なんですよ。関節はセンサーが入ってて、ここの関節は病んでるからそれ以上刺激を与えないでくれっていうのを痛覚に訴えるってシステムがあって、これを消さない限り地面を踏みしめることができないんですね。ワッキーさんの骨は外側に出てます。この内側は大丈夫なんですけど、外側ここ響くじゃないですか。外側にこう出てるんで、こうねじれてるんです。
ですよ、まず一つ。そうするとかかとの骨が内側に行きます。靴のかかとの外ばっかり減りません？そうかもしんない。ここばっかりつくような足首になってるんで、この骨があんまりこっち来るとここでくっついちゃうんですよ。でここが痛くなるんです。こうやってほら、これが普通なんです。全然痛くない。これ普通痛くないですよ。こっちはもう異常が出てるんで、ビリビリ痛いですよね。もうそれだけでいいです。関節の位置がおかしくなると、周りの神経とか腱とかいろんなものを巻き込むんですね。この状態が長いとさらにこの回転がきつくなって、甲のこの関節です。これがこう回転します。そうすると地面に対して指が浮いた状態になってしまうんで、浮いた状態でつくとねじれるじゃないですか。ねじれないようにこうやって歩くようになるんですよ。こうやって。こうやって自然と。これは意識してやってるんじゃなくて、脳が勝手にやってます。関節の状況を把握して、脳に報告して、脳が捻挫しちゃうといけないからこうやって歩きなさいよって言って修正するんですよ。これを代償動作って言うんですね。もしかしたらゴリラとかチンパンジーとかもそうなのかな。彼らみたいな霊長類も2本足で立つじゃないですか。もう全部基準は足首で立ってるんですよ。日本一詳しい霊長類研究所ってあるんで、その研究結果でも猿もチンパンジーも必ずこの足首を基準に動いてるということなんですね。体重をかけてるのはここであると。そこは共通してます。ですから彼らもおそらくこれが外れちゃうとまともに歩けないと思います。こういう状態で外れてるんですよ。これ膝外行きましたよね。勝手にガニ股になっていくんですね。サッカーやる方ってガニ股の方多いと思うんですけど、勝手にガニ股になるのも筋肉がないんじゃなくて、ここがずれてると勝手にガニ股になっていくんですよ。なるほど。そうすると何が起きるかっていうと、頭が重いんで重心が真ん中にありますよね。足が中心に寄ってるとここで重心を受け止めることできます。ところがこうなっちゃうとここで重心を受け止めるんで、膝のここがやられていくんですよ。次につま先をこうやって使うと膝はこうやって前に出る力が加わるんですね。そうすると太ももの骨がこうやって前にせり出してきて、抜けそうな力がずっと加わるイメージです。この時にオスグッドのところも引っ張ってやられてしまう。だから足首の使い方がうまくできてなくて、もしくは決まった使い方しかしてなかったんで、膝がやられてるんですよ結局。でここが体重が乗せれないぐらい脱臼してますからね。そうすると代償動作はどこに出るか、こっち側の膝に重心を預けて成果することになる。だからこっちもやられちゃうんです。ずっと両膝だったんで、右が原因だったっていうのは目から鱗です。つま先歩きはしばらくやんない方が膝が治るってことですね。でもう一つ、膝がおかしいと股関節と腰でカバーするんですよ。なので腰がやられてるってそういうことなんです。今膝はどっちの方が特に痛いとかありますか？ずっと曲げてるとなんか詰まってくる感覚になる。関節の位置がおかしいから詰まって感じるんですよ。詰まってない位置まで持ってくるとその感覚が消えます。嬉しい、それは。これのせいで股関節と腰がセットでやられてますから、それをちょっと検証していきますね。今見るとやっぱり左膝の方が悪いんですよ。右足首をカバーしてるんで。これを気にしてると、こっち側でかばいます。股関節。右の股関節。特になんもないですよね。右の股関節、ここにこういうのがあります。痛いですよね。痛いですね。台車を思い浮かべてください。天板ってありますよね。荷物を乗せる。あれが骨盤なんですよ。で、天板の上に上半身って荷物を乗せといて、天板の下にキャスターって車輪がついてるんですね。これが股関節なんです。ワッキーさんは左膝をかばうために、ここにストレスをかけすぎてるんで、脱輪してるんです、今。天板、スライドしてこっち傾いてきますよね。脱輪してるので、こうやって。上半身っていう荷物は落とさないするにはどうしたらいいですかね。そういうことなんです。これで歪みが生まれるんですよ。上半身も歪んでっちゃうんです。脱輪してる側だとこうやってずっと傾いてきますから、脱輪してない側に重心乗せるしかないですよね。今は腰ですけど、おそらく背中とか首も感じてないだけでやられてると思ってる次第なんです。で、まずはちょっとはめてみましょうか。では行きますね。ここのところ。はい。はい。違和感どうですか？もう痛くないっすよ。痛くないでしょ。センサーが作動しないからです。はまってるから。嘘だ。ポリみたいな音。今はまった音です。はまった音なんですね。もう全然痛くないですよ。こっちと同じ状態と。じゃあ次に、これが一番深いじゃないですか。で、これはめてみましょうか。どうですか？もう痛くないと。そうだ。マジで全く痛くないですよ今。普通痛くないんですよ。関節ってのは普通痛くないんです。もちろん筋肉も普通は痛くない。異常が起きてるから痛かった。でもこの異常を見つけてもらえないんですよ、皆さん。イメージとしてはもうゴキみたいなしてたんですけど、全然違いますね。たったこれだけで動かせてしまう関節って。最後に甲の関節、これ。これですね。じゃあこれはめ直しますね。痛みゴリゴリどうですか？
ないですね。コリコリがないですよ。今もう入れたんですか？もうはめました、この関節。何十年もずれてたのを、今の感じだけで入ったんですか？あ、そうです、そうです。何十年もこの状態だったんで、今かかとの関節の可動域が全然ないんですね。こっちに振り切っちゃってる。リハビリとか必要になってきますけど、別で可動域訓練ですね。これモビライゼーションって言うんですけど、こういうのをやっていくことによってまっすぐ向いてくるわけです。だんだんとまっすぐ向くとグッと足首に体重乗せることができて負担がなくなると。今ワッキーさんの足ってこうなってるんで、膝にグッて体重入れると必ず膝がこうねじれる力が加わっちゃうんですよ、こっちに。なので痛めるし詰まる。ですから完全に治すには、あとはここの可動域訓練をすると足がこっちに行かなくなります。今はまだこの可動域訓練が終わってないんで向きやすいと思うんですね。これを訓練していくとさっきよりもこうやってくっつかない。わかるかな、さっきとの違い。同じような角度になってると思います。次に膝は関節の位置がずれてることが原因なんですけど、そもそもずれる環境が起きてるんですよ。癒着と怪我してるんで、反根、この2つ。反根っていうのは傷跡を修復する接着剤のことですね。で、接着剤がベタ付けになっている。それがこのお皿周りです。これ癒着っていうのは筋膜癒着って言って、普段はくっついてない組織と筋肉がくっついちゃうってことなんですね。これが同時に起きてるんで、こうなってるんですよ、イメージで言うと。ギュッと、だから詰まってる感じがするんです。こうなってるのをひっぺがしてこういう風に正常な状態に戻してからはめ直すと。この2段階プロセスがないと気持ち悪いわけです。まずは癒着を触りますよ。ほら、わかりますか？これが癒着です。痛いですよね。これ画側っていうところが癒着してて、これをまず取りますね。痛くする必要なかったんですけど、傷んでますよってことを教えてあげないと、傷んでるってわかんないんでっていうことですね。これ取ります。すいません。はい。これでどうですか？いや痛くないです。ギューって触っても痛くないですよね。はい、まずこれが一つ。で、お皿周りのここのとこ、これ嫌な感じすると思うんで、これが反根ってやつなんですね。この周りにこれくっついてるの。お皿の動きが全然なくなってる。お皿も関節なので、膝の動きは良くてもお皿の動きが悪いと結果的に膝の曲げ伸ばしが邪魔されると。反根、傷跡の上に接着剤が塗られたまんまになってると。これ響いてると思います。そうですね。で、ある程度取れたところで、次にですね、このお皿にくっついてるこれ筋張ってるのあるじゃないですか。これも癒着なんですよ。この筋張ってるの覚えておいてくださいね。取ります。はい、剥がれました。どうでしょうか？なくなった。変なやつがなくなった。こうやって取っていくとつまらなくなると。ギャグは面白い方がいいんですけど、関節はつまらない方がいいんです。なるほど。うまいな先生。わかりやすい。次に関節の位置戻しましょうか。これまだ下ごしらえしただけですから、いよいよ関節の位置いきますよ。感覚覚えておいてくださいね。いきます。はい。聞こえました？これで違和感がないと思います。これでこっちの膝は正常になりましたから、今度こっちをやってみましょうか。状況を見るとやっぱりあるわけですよ。コリコリしたのが。あ、こっちはこれ癒着してないですよ。これ痛くないですよね。痛くないです。そう、癒着してなければ痛くないんです。同じように傷んでますけど、傷んでる理由も環境も違うってことなんですよ。ですからそれに合わせた対策をしないと、なかなか治らないということですね。怪我をされたんで反根がすごいですよね。で、あとここの癒着がすごい。お皿が固定されてます。動かしてもらったことあります？いや、ないです。ないですよね。穴あきチーズみたいに足りてないところがあって、それがこういうのなんですね。関節のケアって具体的にどうしたらいいのってのが今まで抜けてたと。だから受けたことないんですよ。状況が右と同じですよね。ここが癒着して。はい、これ取りますよ。はい。どうですか？コリコリがなくなった。内に回転するのが上手みたいで足を。これ男性では珍しいんですよ。内に回転するのが上手な人多い人ってここがやられるんですね。これ違和感ありません？あります。そう、これがズレです。これはめましょうか。はい、はまりました。わかんないです。ないですね。はい。何これ。膝の曲げ伸ばしでこれなじませて、次に股関節嫌ですよね。嫌ですね。はい、じゃあこれはめます。はい、はまりました。痛くない。これが普通なんです。左をかばって重心をここにかけ続けてたんで、ここで癒着起きてるんですね。これが正常です。じゃあこれ取りますよ。はい、取れました。
ほら。取れましたって言ってるんですけど、全然痛くないですよ。全然先生力入れてない感じに入れてないです。思います。あ、入れてないですか？入れてないです。全然力入れないですよ。それぞれの方の急所がどういう状態になっててっていうのが分かってると、力って実はいらないんですね。こことここがセットになってます。これ腰なんですよ。今お腹触ってるんですけど、これ腰で、ここの筋肉が最後ここに繋がってるんで、ここがグイって引っ張られるとピキってなるわけです。こういう原因で起きるんです。ですからそれを止めるためには、ここの硬さを取んないとダメだよ。じゃあなんでこう硬くなったの？これがずれてるからだよ。これなんでずれたの？ここかばってるからだよ。これなんでおかしいの？ここのせいだよっていう風に原因があるんですよ。繋がってるんですね。繋がってるんです。足から見ていかないと、寝た状態で完璧にしても立った瞬間にこれらの歪みで台無しになっちゃうんです。こっちこうします。どうですか？痛み。今もそんな今そんなないですよね。ところがここはね、こうなるんですよ。ほら。同じように押してますこれ。このぐらい指が入っちゃうんです。ほら。このいや普通は痛くないんですね。ところがここ全然芸人魂じゃないですよね。オーバーリアクションじゃないですこれは本当。腹筋の間を通るようにして最後腰で終わってるんで、腰がやられてると思います。この繊維を取ります。周りの筋組織とくっついてるんで、もう大丈夫です。ほら痛くない。ほら気持ちいいに変わりました。はい、そうなんです。これで腰が引っ張られなくなります。ってことは腰痛になりにくい。ただ腰痛になる環境が取れただけですでに腰の状況が悪化してる可能性が高いんで、それはそれで見ていきましょう。あとは一番左肩から外れてますよね。そうなんですか？はい。自分では分からないですよ。じゃあちょっと検証していきますね。これは正常な肩なんです。こうなるわけです。これ。ほら、これが外れてるんです。英語ではミスアライメント。日本語では亜脱臼。この状況って何が問題かっていうと、肩の関節が勝手にこういう位置に行くんです。いわゆる巻き肩。だから筋肉があっても勝手に巻いていっちゃうんで、猫背になっていっちゃうんですよ。顔が前に出て。うわ、僕そうなんですよ。気抜くと顔前に出ちゃうんですよ。ですよね。はい。現代人はあるあるなんですね。首の関節の位置がおかしいと、首勝手に前に出るんですよ。肩が巻いてるとより猫背プラス顔が前に出るって状態になっちゃうんで、姿勢悪いよって言われると無理やり胸を張って骨格がこの位置なの。解決にならないですよね。だから首とここを直さないといけませんよってことです。じゃあこれはめましょうね。じゃあちょっと見えやすいので私この角度から直しますから、これ覚えてください。これこうするんですね。はい、どうですか？全く痛くないです。今のでハマったんです。はい、ハマりました。何にも痛くないと思います。これで肩の位置が勝手にここに行きますから、背中の筋肉を使って胸を張らなくても自然とまっすぐになります。ただ顔が前に出るってことなんで首もやられてると思いますから、後でちょっと首も検証します。膝が悪い方って膝の前だけじゃなくて膝裏にも原因があるケース多いんですよ。ワッキーさんは足首が相当動いてなかったんで、リンパが溜まったり膝裏が固まったりして、さらに膝の動きを悪くしてる可能性あります。ちゃんとまだ動いてる方の膝裏触りますね。まあ痛くないですよね。ギュッと押しても痛くない。はい、こっちはこういう風になるわけですね。これがリンパが詰まってる状態。これ痛いですよね。痛いです。めちゃめちゃ痛いんですよ。よく足がむくむとかって言うんですけど、この動きでポンプの作用を起こしてリンパって流れていくんですよ。足首のこのレバー引いてないと、レバーを引いてない水洗便所みたいになって詰まっちゃうんですよ、途中でね。今これ痛かったですよね。これをこうやって動かしてあげるんです。こうやって井戸のレバーみたいな。そうするとリンパの詰まりが取れて、ポリみたいなのやってないじゃないですか。これは原因が違うからなんです。関節がずれてるんじゃなくて、リンパが詰まってるっていう状態なんです。だから対策が違うんですよ。不思議です。そうなんですよ。原因をピタッと見つけて解消してあげないと解決にならないです。右膝の裏が求めてたのはこの動きだったんですけど、これが外れてるんでロックがかかって動かないわけですね。レバーが壊れているから流しようがなくてここに詰まっちゃってたってことなんです。膝裏が硬いと何が問題かっていうと、筋肉のくさびが打たれるんですね。そうするとこれが全部引っ張られていっちゃうんですよ。そうすると臀筋がこれ引っ張られます。これ、次に臀筋、お尻の筋肉が引っ張られると腰が引っ張られていくんで、腰がやられる原因になります。ここのところ硬いですよね。こっちはこうです。明らかにこっち硬いじゃないですか。筋肉ってあんまり引っ張られると切れちゃうんで、切れないようにギューっていって反射が起きて縮こまるんですよ。だからこことここで綱引きみたいになる。だから腰痛が取れなくなっちゃうんです。これ違和感ありませんか？ありますね。はい、後ろ側に来ている。これは中に入ってないといけないんですけど、現代人って座る姿勢が悪いんで外に出てくるんですよ。もともと中にしまってある骨が後ろに出てるんで、ここのところの動きがうまくできなくてぎっくり腰になったりヘルニアになります。ここで打たれたくさびはここでも打たれてます。いや、右がちょっとコリコリして硬いですよね。普通コリコリしないんですね。じゃあこれをこう取りますよ。はい、これをこうします。はい、
どうでしょうか。これなくなった。取るとき何も痛くもないし。痛くなくてもこうやって修正できるんですよ、人間の体って。こういうやり方もあるよってのをやっぱ知っていただきたいんですよね。私なんかは痛み苦手なんで。大体の人が苦手でしょう。痛み。で次に腰の骨が後ろに出過ぎてるんで、押し込む施術をします。気持ちいいです。ポイントなのが筋肉のマッサージじゃないんですよ。背骨の一個一個の関節のリハビリテーションをしてるんです。マッサージ見えるだけでマッサージしてないんです。気持ちいいですよね。気持ちいい。はい。背骨って一個一個関節の集合体なんですよ。この一個一個の関節の動きが悪くなると、筋肉は柔らかいのに体が硬いっていう現象が起きるんですね。ワッキーさんを見ると筋肉の硬さって実はそんなになくて、脊椎が動いてないです。背骨の関節が。でそれの今リハビリ運動みたいなのを起こしてるんです。これ普段動いてないところを動かされるから気持ちいいんです。体を支えてるのは全部関節なんですよ。関節の集合体の骨格が支えてて、筋肉をいくらケアしてもここが動いてないとかってあるとぎっくり腰とか腰痛が出るわけです。なるほど。これを動かしてないといつかは重いぎっくり腰をやっちゃうと思います。怖い。眠たくなってきます。声がだんだんちっちゃくなるっていう。心地いい。そうなんです。これ次に背中の癒着です。ひっついてますよね。これが肩甲骨と肩関節の動き邪魔するんで、筋張ってるの分かりますか？わかります。はい、取りますよ。はい、うわー、なくなりました。一回で取れますよね。筋張ってんの。こっちはまだ取ってないんで、これを剥がします。はい、なくなりました。不思議ですよね。ほら、プニプニになるんですよ。次に調子悪いと思ってた左の肩です。右の肩の筋肉の深いところ触ります。表面は柔らかいんですけど、芯が硬いケースってたくさんあるんですよ。これ普通ですよね。左の肩の表面をどけて芯に触ると、ほら、もうすぐ痛い。隠されてる筋肉の塊みたいな筋硬結って言います。これがあるとここのところに伸び縮みが起きないんで、なんか肩凝ったなっていう状態になります。解消するのは伸び縮みがしなくなったコブみたいになるんで、これを取るしかないんですよ。コブありますよね。これをね、垂直に触ってこう取るんですね。痛くない。肩もプニプニと。で最後に頸椎悪いんで取っていいですかね。右のここですね。痛いですよね。痛いです。で左のこことここ、この3箇所でワッキーさんバランスを取ってます。顔が前に出る理由はここの骨が後ろに来てるからですね。なのでこれを全部修正しますんで、私これ触らないで直します。一気にうさんくさくなりましたね。そうですね。いきますよ。こう動かします。はい、もうこれで全部大丈夫です。嘘みたいですよね。はい。うわ、なくなってる。痛くない。じゃあこっち触りますよ。うわ、ない。ないですよね。痛みもない。で最後にこれはごめんなさい、直接触ります。中に押し込んで聞こえると思うんですけど、はい、はまりました。ゴリゴリないですよね。ない。これで正常と。脊椎をガチャガチャなんで足のせいでちょっと直しますね。じゃあ私のオリジナル技でびっくりして帰ってください。はい。あれ？なんか音鳴ってる。これ私の手の骨の音じゃないです。はい。ワッキーさんの背骨がはまってたわけです。何されてるか分かんないですよね。分かんない。動画で公開されたら確認してください。背骨のボキボキも怖がる方ってやっぱいらっしゃるんです。そんな方のためにこれ編み出したんですね。これだったらちっちゃい子でも高齢者でも怖がる子でもできるんで、興奮してた神経が収まってくるんで心地いいんですよね。これ癒着すごいですね。今剥がれたんで、ほらちょっとじゃあ膝のリハビリをさせていただいて、関節というのははめて終わりというよりは新しい可動域になじませるっていうのが必要なんですよ。できれば1日2日は激しい動きをしないで日常生活過ごして膝をなじませてあげると治りは早いです。かかとの関節のリハビリをして、ここで癒着起きてます。これめちゃくちゃ痛くないですか？痛いです。ほんのちょっと触ってるだけです。激痛だと思うんですよ。これ取りますよ。ワッキーさんも聞こえたと思います。今もうほとんど何もやってない感じですよ、僕からしてみたら。これでかかとの関節がちゃんと動くようになりますから。肝はここで、ここがダメなら全部またやり直しになっちゃうんで、ここを負担かけないような日常生活をしばらく心がけてください。はい、OK です。お疲れ様でした。お疲れ様でした。不思議だな。何個も名言が聞きたんで、ギャグは面白く膝はつまらない。そうです名言です。これはいいですよね。勉強になります。本当に最初触られた時痛くて、ちょっとポリってやっただけで痛くなくなるっていうのがびっくりしかないですね。何十年も固まってたとこだから、さぞかしボケってやるのかなと思ったらポリンみたいなで取れちゃうじゃないですか。急所が分かってるからさ。この話自体がびっくりなんですけど、何十年も前に原因があった
感だっていうのが目から鱗っていうか、そう思いました。関節は勝手にはまらないってことですね。人間は二足歩行だから下の方から原因があるみたいな感じもすごく分かりやすかったですし、頭一番重たいからっていうことですね。はい、最後にここで重心をフォローするしかなくなっちゃうんで、首も痛くなっちゃうんですよ。ここが最後っていう感覚ですもんね。そうなんです。ずっと座りっきりの人とか、ハイハイで移動する人だったら別に足は気にしなくていいんですよ。2本足で立つ以上は土台は下なんで、ここが建物ですね。体幹を鍛えるとかっていうんですか、あれが耐震構造にしますよってことなんですよ。なるほど。ところがどんだけ建物の耐震構造をパワーアップしても、基礎工事の杭がひん曲がってたり、地盤が液状化を起こしてると傾きますよねっていう話なんですね。わかりやすい。なるほど。自分を建物に例えれば。特にサッカーは足首を酷使するので液状化を起こす人が多いんですよ。ですのでサッカー選手っていうのは足首ケアっていうのは本当に必須なんですよ。本当に。なるほど。でしょうね。サッカー選手もやった方がいいですね。絶対やった方がいいですよ。みんなノーガードなんで、外れたままやってますから。でかいこと言いますけど、先生がもしサッカー選手にいろいろついてくれたら、日本はワールドカップ優勝するかもしれないですね。めっちゃ嬉しい。いやマジで選手個々のパフォーマンスも上がるわけですから。上げられます。一番いい状態にできます。一人一人こう足が速くなったりだとか、可動域が出るからもう強いシュートを打てるとかってことですよね。そういうことです。ちょっと会長は今宮本さんか、宮本さん、そして森保さん、ぜひ先生をよろしくお願いします。守ります。今スポーツ団体のトレーナーさんのご指導もされています。メジャーリーグはタンパベイレイズっていうところのメディカルチームの方に指導させていただいて、NBA はアトランタホークスっていうチームのメディカルスタッフに指導させていただいてます。アメリカからのオファーがやっぱ来るんで、研究熱心なんで、新しいことを取り入れることに抵抗ないんですよね。私の話を聞いたり見たりして、おおそれすごいの教えてくれって言ってオファーが来るんで、ぜひ日本でも取り入れさせていただければ嬉しい。いやもう本当サッカー日本代表、サッカー畑なんで偏っちゃうんですけども、もうあらゆるアスリートを守りたいと思ってますんで、いやはい、ぜひワッキーさんの力もお貸しください。いや僕はあれなんですけど、芸人もネタやる時とか動いたりするんで、僕も体を動かす系が多いんで、これでもう笑いにもつながるのかなってちょっと思ったりして、もうだから男性ホルモンも数値上がってんじゃないかなと思って。本当ですか？俺男性ホルモン受診中。いやすごい可動域が余計受診しやすくなってますね。受診しやすくなったかもしれない。バリさんですね。バリさん 5G ぐらい言ってます。5G。ワッキーさんありがとうございました。ありがとうございました。実際受けてみて、施術に対しての感想とかどうですか？一個一個に驚きがあって、最初痛いのにポリッとやったら痛くなくなるの連続だったんで、すいません、多分同じようなリアクションしか取ってないと思うんですけど魔法かけられたみたいですね。施術とかもどんどんこう広めていきたいっていうふうに思ってるんです。やっぱりアスリートの皆さんに受けてもらいたいなと。僕はもう50過ぎちゃったんで、運動は多少やってますけど、がっつり体を動かすアスリートの方は、施術の前後でこんなに違うんだっていうのを味わえると思うんですよね。私は科学的にやるっていうのをモットーとしてるんで、どれだけ体幹の発揮できる数値が上がるかとかも検証していくような感じでしていきたいと思うんですね。実際にこんだけパフォーマンス上がるってなったら説得力あるじゃないですか。そうですね。はい。ワッキーさんの言ってたことは仕込みじゃなくて本当だったんだと。仕込みとか言わない。なるほど。それを数値化したらね。そうですそうです。グラウンドに出てどんだけ走るのが速くなるとか、パワーが上がるとかもおいおいやっていけたらいいなと思っております。先生のおっしゃる話がすごくわかりやすくて、そういうことも大事じゃないですか。やられてる時にイメージできるんですよ。ケニアの選手の走り方だとか、なぜなのだっていうのを言われながらやることで、自分の足をイメージしながら、関節をイメージしながらできるっていうのも、言い方変ですけど気持ちよかったというか、スムーズに考えられるというか、そう思いました。確かに理屈とか原理とかお話ししてくださるので、体を理解しながら施術を受けられる。そうですね。やっぱり大事なのは納得していただくことだと思うんですよ。あなたはこういう状態だから痛めてます。だからこうして改善していきましょうって言って納得して受けていただくのと、なんとなく受けていただくのは回復するスピードも違っちゃうんですよ。面白い話ですね。はい。だから信頼関係が大事なんで、なるべく理解していただきやすいように自分の知識を言語化を訓練したんです。これは芸人にも精通するとこがあって、先生の話し方だとか持っていき方だとか、振りがあって落ちがあってだみたいなものが、そこも勉強になったっていうのがすごいなと思って。プロの方にあれですけど、いえいえ、もう吉本に講師として来てもらいたいからこっちの方の筋トレできるトレーナーの方ってイメージが大事ですよっていうふうに、今ここを鍛えてるんだっていうのをイメージしながらやるのと、ただただやるのとはもう全然違うと。そうですね。トレーニングするときに意識していただきたい
いことは、今ここを鍛えてるんだよっていうふうに意識することと、関節が悲鳴を上げてないかっていう意識もプラスで加えてほしいんですね。なるほど。そうしないと、関節が悲鳴を上げてるのに、筋肉だけ意識をやってると、関節を壊すんです、先に。関節を壊すトレーニングしてる方多いので、関節の悲鳴が意識できてないんですよ。今の話聞いて、連れてきたい芸人がもうパッて浮かびました。あ、本当ですか？中山きんに君。きんに君なんてもう毎日鍛えてますから。もうボロボロだと思うんですよ、関節。関節はもう。あの人も40過ぎたし。はい。余計パワーついちゃいますね。なるほど。連れてきますよ。はい。ああ、ぜひぜひ、ジョインっていうギャグもね、ジョインジョインって先生。どっから来たんですか、ジョイン。ジョイントですね。あ、ジョイントから来て。パワー、関節をジョインって。関節をジョイン。そうだから説明してくんないと。先生、ギャグも作れるんですか？いや、もう。ジョインが受けるか分かんないですけど、パワーとジョイン全然違うじゃないですか。じゃあぜひ、推しの芸人さんもどんどんご紹介いただけたら。はい、わかりました。ワッキーさん、本日はありがとうございました。ありがとうございました。ワッキーさんでした。ありがとうございました。ありがとうございます。このチャンネルではアスリートをはじめとした様々な方の体の不調を関節に着目して見ていきます。あの人も成立してほしい。こんな人を成立してほしいっていうのがありましたら、ぜひコメント欄で教えてください。いいね、チャンネル登録、大変励みになりますので、ぜひともよろしくお願いします。